めちゃいいじゃん。なんか食いつきがいいじゃん。セブンイレブンなんですけど。あ、本当だ。めちゃくちゃイケてるじゃんデザイン。ね、男も女も。どのシルエットの人も。しかも動画なのに動かない。行きます。大きいのがないイメージというか。すっごい出汁きいてめちゃめちゃ美味しい。そうなんですよ。こんにちは、シトレイです。今日はですね、原宿クルーズ with 雄大くんですね。前編は原宿を代表する古着屋さんと、王道古着に原宿ブランド、原宿ブランド、はい、後半は同じ古着屋なんですけど、ちょっとうちとはテイストが違うというか、うんうん、新品もあって古着もあるという、ちょっとこう古着屋の中でもちょっと異色、そうですね、うんうんうん、のお店から行きたいなと。はい、いや、高くてよかったね、本当ね。本当ですよ。でもこの下り2回目ですけど大丈夫ですか？あれ天気がなんかすごい仲悪いみたいになるんで、これやめてもらっていいですか、見てる人に。原宿にはこういう、原宿ガイズも、ガイズも、ヘイヘイガイズ、ヨーガイズ、ガイズがいるよ。またね、すごいいい古着屋なんで。そこもいいよね。そしてこちらですね。そうです。トゥーゴーと書いてありますが、そうです。地下1階です。ここはトゥーゴーです。早速行ってみたいと思います。こんにちは、今日よろしくお願いします。はい、改めましてなんですけど、お名前をお伺いしてもよろしいでしょうか。男なり浩平と申します。浩平くん、トゥーゴーは一言で言うとどんなショップになるの？古着とセレクトの新品が半々ぐらいあって、うんうんうん、まあ、なんか古着はなんかこうちょっと企業系とか、企業系、スポーツものとかですね。こっちのラックが全部古着屋さん？そうですね。で、こっちが新品のセレクト。じゃあ古着のおすすめは？企業系でも結構ファン多いパーティー。めちゃくちゃいいじゃん。めちゃいいじゃん。食いつきがいいじゃん。食いつきが。ちょっとナリ君聞いてないよ。めちゃくちゃいいじゃん。サイズもでかいし、めっちゃいい。この辺だってこんなの出してんだね。それなんかフレーバー入ってるやつとか。そうだね。T シャツは昔からハーゲンダッツもってやっぱ人気なんですけど。あ、そうなんだ。やっぱそのハードコアカルチャーともやっぱハーゲンダッツのグッズって密接な関係があって。なんで甘いもん好きなの？いやいや、もともとブラックフラックとマイナスレッドのメンバーがバイトしてて、そのテーゾキテーそういうことか、うん、なるほどね。じゃあ見る人が見れば萌えってするやつ。そうですね。どうぞ。これもセブンイレブンなんですけど。うわ、本当だ。めちゃくちゃイケてるじゃんデザイン。すごい。なんなんその稲妻。いや、これは多分海外の、うん、スタッフが来てたとかじゃないと思うんですけど、その稲妻おかしいもん、ね、なんでなんでね、微妙な色合い。なんかオフィシャルなのかオフィシャルじゃないのかもちょっとわかんない。めっちゃグレーですよね。好き。本当にだってセブンイレブンの販売の人外出ないじゃん。そうなんですね。なんでジャケット着るの？いや、謎っすね。だからそのあれじゃないですか、トラック、その配送とか。あ、運転手さん。ああ。の可能性の高いと思うんですけど、さすがにパンチ強いんで全然売れない。私は好きだけどね。めちゃくちゃいいけどな。これはぜひナリ君ファミリーマートとかも仕入れてほしいね。いや、確かにファミリーマート、ミニストップあたり、ローソンあたり。うん、トゥーゴーといえばこのキャラクター推しだよね。そうですね。なんかもう後に引けなくなっちゃう。なんでこれをそんなに推してるの？いや、なんか明確な理由はでもちょっとあんま分かってないんですけど、めちゃくちゃ早かったよね、ガーフィールド押すの。そうですね。なんか今結構いろんなところで取り扱ったり、うんうん、そのままにその人気のモチーフとしてされてるけど、うんうん、トゥーゴーはめちゃくちゃ早かったと思うんですよね。確かにトゥーゴーってでもすごいカルチャー色が強いイメージだった。すごいあるあれね、なんとなくね、うん、まあ多分ディスプレイとか見てもそんな感じだと思うんですけども。ちなみに新品とかだとどんなものが置いてあるの？服じゃないですけど、これ、これ何？これスニーズマガジンっていうの。スニーズマガジン、カナダのジンを作ってるブランドがあって、ポスターとしても。おお、本当だ。一応読むことももちろんできる。あ、本当、めっちゃインタビューだけめっちゃ長いやん。そうなんですよ。へえ。結構この大きさが特徴というか。スニーズはそれで服を作ってたの？そうなんですよ。これがロゴ T です。ファッションブランドがジンを作ってるのか、出版社が T シャツを作ってるのか。そっちです。出版社は、はい、T シャツも作ってるのと、はい、他は結構一例をしてるのとセダン、うん、日本のブランドなんですけど、うんうんうん、なんか特にこういうなんかグラフィックがどうのこうのとかではなくて、うん、なんかシルエットとクオリティですかね。うーん、勝負してる結構日本のブランドがあって、
うん、初めて聞いた私も。2年ぐらい前かまだ始まって全然なんですけど、なんか今結構じわじわ来てるって感じですか。こういうのどうやってセレクトの基準があるの？どこに置こう置かないの？あ、でもお客さんとして来てた人が始めたとか、そうですね、そういう経緯で、まあ、これは今扱っててって感じですね。なるほどね。やっぱバックボーンが見える方がお店に置きたいなみたいな、 そうですね、そのデザイナーの顔だったりとか、そうですね、趣味とかが分かるのってことか。他は他は？はい、これ人気のだとボットとかですかね。ボット。日本のまあストリートブランドで、結構シンプルなものが多いんですけど、まあ、T シャツはこれでジャガードの T シャツとか作ると結構大変なんで。確かに。ただこうありもののものになんかするだけじゃなくて、意外とこうしっかり作り込んでる、へなんかそういうブランドですね。これ日本のブランドなんだ。はい、ボットはね、プレキャンプ結構着てる人も多いしね。そうですね。あ、そうなの？原宿界隈とか？そうですね。あの結構有名人っていうか、木川天心とか。ああ、確かに天心君も着てる。そうですね。ミュージシャンとかが結構着てるんですかね。でもブックワークスとかも結構可愛いですね。これニューヨークのなんかブルックリンでジャズ好きのなんか仲間内で始まったスモールブランドなんですけど、これもオーナーさんが知り合いで、じゃあこちら使おうみたいな。そうですね、こういうのブックワークス、はい、本当にじゃあもう身内での作ってるみたいな感じのブランド。あ、そうですね。あとはこういう雑貨があったりとか。パセットですね。懐かしい。これどんなミュージシャンが置いてあるの？タンレコーズっていう、ちょっとこうハードコア寄りのレベルがあって、そこのなんかデッドのテープとかですかね。昔のカメラ？そうですね、このフィルムカメラですね。そうだよね。それ今も結構少なくなっちゃったんですけど、前もっと全然いっぱいあったよね。いっぱいあって、確かに最近フィルムカメラ撮ってる子多いもんね。そうなんですよ。まあ、微妙に気になってるのがバックシリーズでじわじわとなんか渋い、そのものが企業もんですよね、要は、ね、コダック、パナソニック、電化製品的な。これ今回やっぱり、ダイソンの。ダイソン？ダイソンのあのいや、さっきからはナリ君こうやってぬるっと出してくるでしょ。うん、ぬるっとするよね。これとか、なんかちょっとやばいんですよねとかって激烈やべえもん出してくるんだよね。そういうことあるんですよ。静かにぬるっと食うよね。そうそうそう、とんでもねえ毒を急にこう、これ用途がマジでわかんないこのさ、ポケット付け方がやべえよね。なんだろうね、これ。確かに。でもダイソン。あ、ダイソンで何入れたの？しっかりよね。だから全部そうですよね、日産。日産、アメリカンエクスプレス。ロレックスいいな。ロレックスいいですね。かわいいじゃないですか、絶対。めちゃくちゃいいじゃないですか。ちなみに私、アメリカンエクスプレスで連載持ってるの知ってますか？そうだ、そうなんです、そうです、アメックスエッセンシャルっていうね、そうです、ウェブの僕らもだって一回取り上げてもらいましたよね。そうそうそう、自社ホームページとか、ね、はいはいはい、自社媒体があって、そうですね、そこでレイさんの講座みたいな毎月やってるんですよ。で毎回締め切り遅れてるんですよ。ちなみに今も遅れてますそこでだってなんかその海外のやつなのになんかその俺らの写真バン出して、これがなんか日本のなんか原宿ストリートスタイルだみたいな、いや間違ってる間違ってるみたいな俺ら多分すげえこの辺みたいなめちゃくちゃニッチみたいなでもチームベルベルみたいな感じだったら原宿っぽかったのよ。それはそれでよかったの。お世話になりました。あ、そう、またぬるっと出すんだから。ちょっと海外ドラマの、ウォーキングデッドのベルトですねえ、そのまま車のシートベルト。ああ。ベルトとしてもいいし、なんかこう束ねるやつ。ウォーキングデッドはその車となんか関わりがあるの？は全くないです。確かに今これを見てる方で、うわ、ウォーキングデッドのベルトあるじゃんって方はもうすぐナリ君のところに。そうね、はい、そうね、探しましょう。でもなんか本当にこういうのってなんかいわゆるザ・ヴィンテージのアイテムってやっぱり例えば有名なんでお金出せば買えるんですよね。こういうのが多分一番探しづらいと思います。まあ確かにね。あと探してる人はいない。そう、なんかだからみんな別に大事にしてもないし誰も見てないから。しかもこういうものしか置いてないっていういやいや、そうだ、ものを中心にね。じゃあぬるっとありがとうございましたじゃあね、ありがとうございます。またね。
ナリ君いいキャラクターで。そうなんですよ。ナリ君めちゃくちゃいいキャラでしょ。最初静かだからさ、どうしようかなって思って。そうなんですよ。本当覚えておいてくださいね。ああいうなんかちょっと一瞬爽やかで物腰柔らかいのが一番やばい。ここにこれでボバーンと。これナリ君を落とし自分を上げるかかってますね。そんなことないですよ。次はセレクトショップ。セレクトショップ。ユナイテッドアローズ&サンズに。サンズ。はい、行こうかなと。レオ君とこですね。そうなんですよ。あれあれ。谷さんじゃない？え？それ一緒。何してんの？デート。え？デート。マジっすか？うん。谷さん、谷さんこそ何してんの？え、マジで？いやいや、ここは商談っす。え？仕込んだ？仕込んだ？いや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 。たまたまですよ。本当？マジ？時間あんなら行きましょうよ。サンズ。聞く？今からサンズ行こうと思ったの。マジっすか？うん。え、レオ、一緒に行くか。行きましょうよ。そう、レオくん、レオくんとこ、あ、元気？レオくんとこにね、行こうと思ってたの。マジで？やば。なんかだんだん仲間が増えてきた。行く、本当に。びっくりよ。びっくりですわ。こんにちは。谷さん、大阪の人ですよね。レオくん。仕込みました。いやいやいや。本当そう、フィーリング、フィーリング、すべては。前ね、あのロックスタイリング出てもらった あ、ね、あのイケメンレオくんです。え、じゃあ待って待って、なんで俺の時にはそういう紹介入れてるの？今1回もそういう紹介入ったことないです。あれそうだったっけな、そうだっけな。今日ね、原宿クルーズなんですけども、レオくん、サンズこの時期のおすすめは、はい、あります。3つあるんです。3つですね。最初のおすすめはまずこちらです。はい、サンズバイ大好きオバナ。あー、聞いたことありますか？うんうんうん、あの N ハリの尾花さんとの協業って言えばいいのかな。そうですね、はい、うんうんうん、もう数シーズンサンズでは取り扱いしているラインでもかなりご好評いただいておりまして、それの今回新作 と、ウィメンズが、あ、ウィメンズも出たんだ。もともと作ってたんですけど、ウィメンズも紹介したいなと思って。どんな特徴があるの？ですね、まずコンセプトが週 3,4 回行きたくなっちゃう。週 3,4 回それ今作ってない？そんな週 3,4 回、そんなアバウトなコンセプトなの？そんな毎日来たくなるとかじゃなくて、その週 3,4 回とか、ね、毎日来たくなるはちょっと嘘になってる。なるほどね、まあね、リアルなね、うん、週 3,4 回ついつい来たくなっちゃう、うん、で、その特徴が詳細に、どんなのポリエステル素材の滑らかな、しかも多分洗える系の。そうです。あー、シャブルで通年使える、すごいエレガントになる。あ、かわいいやつ、かわいいやつ、うんうん、あ、好き。メンズはどんな感じなんですか？メンズも同様で、やっぱりエレガントな雰囲気っていうので、うんうん、まあ、襟付きのものが結構多いですね。素材は一緒？素材は全く同じ。この洗えるおしゃべりの、はい、ジャケットみたいなシャツみたいな感じですね。そうだね、ジャケット。あ、じゃあこの辺とか全部ボタンないんだ。あ、ないね。へぇー、不思議。ジャケット型の。はぁ、確かにこの週 3,4 来たくなる気持ちわかるわ。なんでなんで？なんかすっげえ気持ちいいんですよ。気持ちいい？でも楽っすわ。へぇ、生地感とかめちゃくちゃ楽だし、ここにポケットついてるの良くないですか？ほんとそれ、あと変なシワ出ないんだね。いや、あのこれ多分服好きな人が好きな。確かに。あ、そう、されてます。ねえ、すいません。谷さん、すいません。すいません。マネージャーみたい。ボディーガード。確かに、あの週3、4回。でも分かるでしょ、うん、なんか、ふわっと着るのにちょうどいいというか。うん、あと素材感。そう、分かる。着る？着ましょう、着ましょう。ちょっと、こっち置いてみます。あー、なるほど、なるほど。かっこいいの。いいっすね。しかもこの、長袖半袖合わせいいっすね。いいですね。ね、安いっすね。あ、本当ですか。本当だこれ。こんなもんでしたっけ。いやいやいや、いい適当。え、聞きました。思ったより安いです。安いですね。あげさん、ここ絶対使って。今のこの谷さんの良くないとこ出た。15,400円。やばい、びっくりしちゃった俺今。じゃあこれ24,000円。いやいや、だってこれ何本。いやいや。急に来たのよ。いやいや、関係ないそこは。いやでもめちゃくちゃいいわ。いやもうすごい話の戻し方。無駄な線が一切ない。じゃあレオ君、次はこちらです。ほい。ちょっとこちらのラックの中でも一部、こちらの3方ですね、はい、サルバムの藤田さんと協業して、うんうん、手掛けた、オリジナルのラインになります。へー、サルバムのブランドだけ見ると結構モードな雰囲気、うん、
が強かったりするんですけど、うんうん、実はその背景にアメカジがすごいお好きな方で、だって千葉で古着屋されてたもんね。そうです、シャツとラグラン、ラグランスリーブ、ラグランスリーブってなんか流行でそんなに見ないやん。見ないね。レディースも着れそうだね。着れちゃいます。ね、いいですね。そう、あの藤田くんの服ってなんか色気あるんだよね。そうなんですよ。ね、これもなんかそれを感じるもの。あ、可愛い。これ大きさが M サイズ。M か。あの古着のをこのタイプよりも綺麗見えするね、すごい。チェックシャツといえばね。雄大くん着るとここがすごくあのすっきり見えするね。そうですね。この脇の感じ。ハニーさんこっそり着てるタイプなんじゃないの。ハニーさんこれ後ろで着てんじゃないですか。もしかしたらもうそんなんもうないでしょ。なんそんなんもうないでしょ。あ、かわいい、うん、ほんまに綺麗ですね。すっきりとして履いて、これってみんな同じサイズ着てるんですか。サイズ一緒、みんな同じサイズ着てるんだ、ね、男も女もどの体型も。そして3つ目は、まあ、前のシーズンですけど着ているカサブランカ。カサブランカってさ、ブランド名書いてなくても一発でわかるよね。カサブランカ、カサブランカってことですね。こういうものを着て旅に立ちたいなと。もうなんかさ、ありなんだかなしなんだかのギリギリだよね。本当にギリギリです、うん、どうしてタコとシマウマなの。すごいですよね、うん、謎の組み合わせですよ。タコとシマウマって何なの。いつもあるんだ。こっちは宇宙シリーズ。うわぁ、やば、これシルク、シルクです。半袖シャツとこちらはシルクで、うんうん、ピンクのやつはこちらはコットンです。なるほど。このボタンとかも結構細かい。これがブランドデザイナーズさんだよね。この悪の強いのは誰が着るんでしょうか。誰が着るんでしょうか。早い早い、率先して、率先して。あ、でもさ、普通ユダヤ君来たらさ、あんまトリッキーではない。いやいや、なんかどういうことですか。あ、かわいいレイさん。あ、でも来たらそんなに派手じゃない。かわいい、かわいい、でもかわいいし、このまま綺麗に着たい。レイさん来て、俺来て、からのもう一枚あったはずだなぁ。あれぇ、あれぇ、履いてすぎ俺。いやいや、あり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 。あ、いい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 。うわこれめっちゃかっこいいよ。ねぇ、めちゃくちゃいいですね。この形、これいいね。ね、確かに、かわいい。へぇ、ゲルさんもそうなんでしょ。自分も履いてすぐらっと。かっこいいなぁ。大丈夫ですか。しかも動画なのに動かないじゃあゆうくありがとうございました。じゃあね、またまた、ありがとうございます。じゃあね、谷さん次なんかあるんですもんね。だって行かなきゃいけないとか、うん、すいません、ありがとうございました。じゃあね、ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。もう結構原宿の端っこで、センタメラに近いくらいかな。そうですね、そっちに向かって歩いてるって感じですかね、うん、次行くのは、次はですね、もう僕らの今原宿で一番暑い場所、暑い場所、はい、ホットスポットですね。そうですね、何軒かもう洋服屋さん回って、うんうん、ちょっと小腹が減ったなと、うんうん、最後はあの一引くさんっていう、一引くですね、はい、たこ焼き屋さんに、シークレットベースっていう、もともとおもちゃ屋さんの社長のヒリーさんが、うんうん、あの始めたたこ焼き屋さんで、うん、なんか本当に今原宿の仲間とかその先輩たちがみんなとたまったりとか、うんうん、いろんな出会いがあったり、いますね。そうなんですよ、いますね、やからがいますね、いろんな人たちがでいた。いや、何してんすか。さっきバイバイしたよ。商談って一引くと書いてあります。たこ焼きとコーヒーになってます。ティリーさんです。お願いします。このお店はいつできたんでした。1年前。1年前です、ね、なんでさ、おもちゃ屋さんがさ、たこ焼き屋さんやるって僕が単純に大阪生まれたから。シンプル、めちゃくちゃ、めちゃくちゃ、なんかやりたいなと思ってたら、この東京三菱の ATM やったんですよ、うんうん、そこが ATM がもう誰も使わへんからなくなるって時に、なんか誰かやれへんって僕何も言わずやりたいですって言ったら、うん、元 ATM やから水道もない。あ、そっか、電気しかなかった。そしてたこ焼き屋さんだけど、はい、結構こうなんかちょっと違ったかたこ焼き屋さんで、いわゆるみんなが想像するあのザたこ焼きじゃないよね。もうあのソースつけてるたこ焼き流行らないと僕思ってるんです。なんで毎日食べるくどくないでしょ、うんうんうん、くどくないたこ焼きを作ろうと思ったら、そのだしだったんです。ほう、だし味のたこ焼き屋さん、だしがめちゃめちゃ効いてるんです。ほう、本当に毎日来てもらってるんですけど、めちゃくちゃ効いてるんで、うんうん、よく頼んでます。ぜひ、はい、
バーを置きました。はい、お待たせしました。特製たこ焼きになります。そしてこの粉粉は何？この3種のスパイスをかけていただいて、うん、味変というか。いきます。大きいのがないイメージというか。すっごい出汁きてめちゃめちゃ美味しい。そうなんですよ、うん、レオ君も来た。購入しました。下野さんの気に入りのスパイスはパクチー。パクチー、これ結構ね、いい感じの塩分がねあっていいんです。確かにそうですね、パクチー苦手な人でも召し上がれ。熱くてパクチーかパクチーの中パクチーかわかんない。なんすかそのコメント。嬉しいです。梅ね、梅うまっ。さあみんなどんな反応。さすがや。これ営業妨害ですよ今日。男子ばっかりじゃないですか。こんばんは。可愛い子いっぱいいる。スタバイギャルたち。そうだよね。ちゃんとね、たっかき乗せてるもんね。そうですよね。だって雄大くんもここきっかけでさ、 T シャツ作ったりとかさ。そうっすね、本当になんかヒリさんのおかげでいろんな人と出会わせてもらって。何がダメなんですか。400円でコラボレーションの話ばっかしますからね。それでキョンキョンやったりとかね、してたから。そうあー待ってる。一引くのこれミルクセーキ。アイスでもないんです。アイスでもなくて、かき氷でもなくて、ミルクセーキ。ミルクセーキ、だから長崎の純喫茶に行ったら絶対これがあるんですよ。いきます。うん、美味しいですよね。あのね、アイスなのに噛んでる。アイスの中にかき氷入ってるみたいな。そうですね、イメージ。これ今からちょっとあったかくなるのに、うん、これはぜひおすすめのメニューですね。なるほど。おー、なんか来ましたよ。あれ、うわー、ハッピーバースデー、ハッピーバースデー、ハッピーバースデー。ヒーリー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 ありがとうございます。はい、後半戦でしたけれども、モリモリしてましたね。でもなんかこう雑原宿って感じだった。そうそう、その原宿カルチャー好きな人とかは、うんうん、洋服よりとめちゃくちゃ豪華な人たちいっぱい多分映り込んでると思うんで、うんうん、そういう楽しみ方もあるんじゃないでしょうか。またね、ぜひ一引くさんも来てもらいたいなと思います。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー、ありがとうございました。